次は、ホワイトハウスさん見ていきましょう。はい、ホワイトハウスさんのブースはすごく大きいです。はい、ミリミリランド。はい、ホワイトハウスさんといえばね、やっぱりコンパスは欠かせないんじゃないでしょうか。コンパスね、今ポップアップさせてますね。で、こちら特徴がね、やっぱりこのサイドの窓のところがポコッと仮装されていることにあると思います。ここ仮装してあげるとお部屋の中がすごく広く感じられますね。あ、青がねすごいいい感じじゃないですか。紺と青というか、で合わせてるグレーがねまたねちょっと光沢感があってすごく素敵です。で、クーラーなんだっけ。あ、本当だ、スターククールスターです。クールスター搭載、はい、クールスター搭載してますね。へー、でここポコッと出てるのであれですね、横に寝れるように、はい、なります。できます。あ、でちゃんとポップアップしてる生地も青なのですごく色合いもかっこいいですね。こちらコンパスの特別使用車になってます。6人乗りの5人就寝で全長 4.8m、 幅が 1.9m、 高さが 2.0m です。別車両がハイエース版SGL ワイドになっています。お値段が752万円です。いやー、本当このブルーとシルバーみたいなねグレーがすごいかっこいい一台ですね。明るい、ね、うん、この黒いテーブルもいいし、はい、冷蔵庫とシンクが奥にあります。でね、1個だけ1個口のガスコンロもついていてすごい嬉しいです。ちょっとお湯とか沸かしてあげたいですね。はい、このライティングもね非常にシャープな感じがしてとてもかっこいいです。あ、ゆきさんゆきさん、ここレールになっていて、ここねレール走らせてあげると夏はここで網戸にしてあげることができるみたいです。しかも前はね、うん、こうやってシェードもね、ね、ありますね、はい、へー、あ、かっこいいかっこいい。これでプライベート空間がバッチリですね。はい、でお隣もハイエースでポップアップしてます。はい、こちらもコンパスですね。リーイオンって書いてある、リーでいいのかな、はい、こちらもポップアップで青に対してこの今度は何だろう、オレンジかな、かっこいいですね。オレンジ色もいいですね。あそこ開けてあげることによってかなり視界が良くなって楽しそう、ね、あそこから星空を見える、ね、そうですよね、はいはい、こちらはコンパスですね。で、乗車定員が6名で就寝定員が5名になっています。全長 4.8m、 幅が 1.9m、 高さが 2.0m です。ベース車両がハイエース版 SGL ワイドです。お値段が878万円です。いろんなオプションがついていてこのお値段ということですね。この室内もいいっすね、うん、雰囲気あって、で、いいです。奥の方に冷蔵庫がありまして、シンクと、あとね右側にちゃんとガスもあります。またワインのグラスが合う、はい、いいですね。でちゃんとねクーラーって書いてあるからクールスターが乗ってるんじゃないかなと思いますね。はい、後ろを見るとクールスター搭載、はい、あ、搭載してますね。この黒もやっぱり締まってかっこいいですね。で今こちらねいろいろ置いてありますけど、これ全部外してあげて、荷室を大きく取ってあげることもできるようになっています。後ろ、あとねここら辺は収納ですね。収納が結構充実してます。よいしょ、はい、こんな感じでこれがサイドについています。左右のサイドについています。はい、もう一台ハイエースのバンコンを見ていきたいと思います。こちらエスコートですね。こちらのエスコートもサイドの、運転席側がポコッと、ね、出ていることによって室内空間をしっかり広く使えるようにさせています。スーパーロングなので大きい、ね、大きいですね。背も高いですし、で外部充電もちゃんと取り入れられるようになっています。エスコートはねなんか前と後ろで分かれてるんですよね。そうそう、お部屋が別って感じがするのがいいですよね。で横にねこうしっかり寝れちゃうところもいいですし、もちろんここのね荷室を広く使えるっていうところも
便利ポイントです。でちょっと今ここにあるんですけど、ここら辺もねちょっとした収納が並んでいます。で電気もしっかり使えますので、電子レンジも家庭用のものが入っています。荷物もいっぱい詰めそうですね。はい、いいですね。でマルチルームも真ん中にドーンって搭載してあります。あれはマルチルームなのかな。はい、本当の4人乗車の4人就寝です。ハイエーススーパーロングでお値段781万円。こんにちは。こんにちは。はい、前の方がこんな感じでリビング空間になってます。うん、この机はねなかなか珍しいですね。普通あれじゃないですか、結構この板コについてる机ってこういう折りたたみ式とか外して使うタイプが多いんですけど、これしっかり足がしていて、あの押さえてある感じがしますね。で助手席まくるって反転してます、うんうんうん、でセンターコンソールのとこも広いので開放感あるよ、ね、開放感ありますね。そしてねクーリスターもついてるので非常に涼しく使えそうです。でここにシンクもついてます、うん、キッチンスペースも充実、いいですね。あ、本当だ、マルチルームになってました。なるほど。疑ってたんですか。違う、なんか扉が開いてたからあそこがセパレートになってるように見えたので確認をちゃんとしただけです。はい、で次ですね、ハイエース以外もねホワイトハウスさんいろいろあるんで、はい、いろいろねポップアップしたり、あとフラットで寝れるようにする工夫をされています。これは Nボックス Nボックスっぽいですね。このカラーリングがいいよね。カラーリングもいいですし、あとこの日常使える車を車中泊仕様にしてあげるっていうね、はい、発想がすごくいいと思います。はい、 Nボックスキャンパーネオです。ポップアップルーフバージョンですね。今向こうがベッド展開してありまして、はい、こちら側がこっちが対面式になってます、うんうん、対面式のリビング空間としても使えるということ、はい、で上ポップアップしてます、はい、ここからね上に上がって寝ることができるということですね。でちゃんとこれね FF ヒーター吹き出し口があるので、そういうねヒーターとかねやっぱり車中泊に必要なものがちゃんとね取り揃えられているのがグッドポイントだと思います。はい、お値段こちらになります。 Nボックスキャンパーネオポップトップで、あ、ポップホットです。乗車定員が4名で就寝定員は3名、全長 3.3m、幅が 1.4m、高さが 1.9m です。別車両が Nボックス EX ターボでガソリンで走ります。お値段370万円です。あ、寝れるのかなこれ。ここまでちゃんとねこの色が きっちり塗られてるのがかっこいい。さすが小豆カラーですねこれ。あ、あ上ですね、はいはいはい、上と下は小豆っぽい。なるほど、小豆ね言われてみれば確かにと思いますが、なんかもうちょっと可愛い表現をしてほしいっていう。いいじゃないですか。はい、はい、こちら N 版です。はい、 N 版を車中泊仕様にしてあるバージョンです。はい、サイドオーニングがねついてます。サイドオーニングつけてあげるとねすごくキャンピングカーっていう感じになりますね、はい、こちら N 版コンポのキャビンですね、4人乗車の4人就寝が可能です。全長 3.3m、幅が 1.4m、高さが 2m です。別車両が、スタイルファンターボホンダセンシングがベースの車両になっています。お値段が490万円です。はい、ここもでも2段目の席をしっかり倒して、2列目がパカってもう下に収納されるから、ね、収納ですね、ここがねすごい幅広のスペースが生まれるというね、うん、収納ボックスになってますね。これが N 版の特徴ですね。はい、こういう感じすごい。であとここをドア開けるとピラーレスなんで、あ、そうですね、開口部が開くという、はい、今開かないようになってますが
ピラーがない状態です。後ろから拝見していくとまたいろいろグッズが出てくるんですけど、ここをピョンって開けてあげると冷蔵庫が出てきます。でシンクもちゃんとあって、こうぐるっとね結構ここら辺が収納で充実しています。でちゃんと電気が使えますので、こちらに電子レンジ置いてあったりとか、そういう装備がかなり充実してますね。はい、そしてこちらも収納になっております。はい、ここからですね上に上がることができるので、ここ上げてあげると上と下で4人寝れるようになっています。みるみるランド、これなんか初めて見るよね。あ、初めてですね。かわいい。マリンキャンパー、マリンキャンパー、ニューモデル、マリーンズキャンパーですね。マリーンズキャンパーデビュー。なるほど、 マリーンズの野球のってことですね。マリーンズ、はい、そういうことじゃないですか。え、上見てください、あのマリーンズのロゴですね。コラボしてるんですね。なるほどね。あ、だから縦線なんだ。かわいい。しかもこの M がちゃんとエンブレムの M が、あ、本当だ、はい、変化してますよ。マリーンズの M、ね、これはマリーンズファンにはたまらない。たまらないですね。どこまでも熱く行こう、僕たちの秘密基地マリーンズキャンパー登場って書いてあります。ロゴがなんか本当にユニフォームの感じだ ね。ユニフォームっぽいですね。これめっちゃ目立ちますよ。あ、でしかもここの網戸のところにもマリーンズって書いてある。でピラーレスなので乗れるがすごく楽ちんですね。これも N 版です。はい、こんな感じで収納にもなっております。で、今助手席がねパターンで畳んであります、うん、はい、じゃあこちらよろしいでしょうか。はい、はい、N 版コンポのポップキャビンマリーンズキャンパーです。乗車定員が4名、就寝定員も4名、全長 3.3m、幅が 1.4m、高さが 2.0m です。ベース車両が N 版スタイルファンターボです。ガソリンで走ります。お値段が539万円です。やっぱお値段結構いきますね。そうですね、オリジナル仕様でも。マリーズ好きな方ならめっちゃ嬉しいんじゃないですか。 あ、ここにも千葉ロッテマリーンズって下も入ってますし、この上閉めた時も、うん、M がマリーンズのロゴとめっちゃかっこいい。あ、ここにもかな、すごいすごいですね。わー、ホワイトハウスさんすごいです。はい、そして後ろがねこういう感じになっていて、こちらにもちょっとした収納スペースがあるのと、こちらは蓋のある、はい、収納のスペースになっています。でちょっと上の方を拝見しますと、こちらにシンクがあって、あとこの上の部分は全部ね収納にぐるっとなっている感じですね。でこちらに黒いちゃんと電子レンジも入ってますね。はい、はい、で上にちゃんと行って4人寝れるような乗車定員になっています。あーすごいお、マリーンズかっこいい。これめちゃくちゃ目立ちますね。ああ素敵です。これここまで来てる、これが面白いね。あ、運転席くるって回って、ね、ギリギリまで待っ、うんうん、ギリギリまで待っと来てますね。はい、次、はい、次こちらですね。こちらもキャンパーの、なんだろう、 N 版使ってるんですかね。 N 版コンポですね。お、 N 版コンポのスタイル2ネオです。あ、エコです、ごめんなさい、ネオじゃない、エコです。乗車定員が4名、就寝定員が2名、全長 3.3m、幅が 1.4m、高さが 1.9m です。ベース車両が N 版スタイルファンターボ、ガソリンで走ります。お値段が295万円です。うん、はい、これはポップアップもしていないので、本当にシンプルな日常使いができるタイプですね。
でここも見ていただくと分かる通り、さっきの、ね、やつよりもとてもシンプルになっていて、でも収納のスペースはしっかりあるっていう感じがします。ただね、後ろのギミックがこちらはすごく考えられてるんですよね、はい、ここにいろいろついてます。はい、これがすごいですよね。もうここがちょっとしたバーベキュー、キッチンスペースに外がなってしまう屋根付きで最高だと思います。ちゃんとね、明かりもついてますし、で台もありますし、でちょっとしたね収納もちゃんとついてます。でこちらがシンクなってます。で中でね、これ全部閉まった状態でもシンクがちゃんと中のものとして使えるようにもなっています。はい、あ、じゃあそっちから撮ってもらっていいですか。はい、でね、中の方もすごい充実してるんですよ。ここね、テーブルとして使えますし、収納がたっぷりついていて、であとね、電子レンジとか収納もこちら側にあって、でちゃんと、今ですね、ここのコンセントも使ってますが、電気関係はこちらで操作ができるようになっています。ね、フルフラットでこれだけゆったり眠れるっていうのがいいですね。ミリミリランド、まだまだありますよ、ホワイトハウスさん。はい、ホワイトハウスさんは今度はミニバンかな、こっち。そうですね、これが飛び出すっていう、楽しいんですよ、これが特徴だよね、うん、もうここがテーブルとキッチンが一体型になってるっていうのがすごくね魅力です。でそれ全部閉まった上でこの中に収納できてしまうというね、もう出したらテーブルはあるしキッチンもあるし、もう最高だと思います。全部さ、キャンプギアを持たなくても、そうこの中に収納できるっていうのがね、ね、最高ですね。で反対側は反対側でちゃんと収納になっています、はい、だからこっちに食器とかね、いろんなものを乗っけてあげて、でこっちでもうテーブルとかある状態なので、そしたらもう言うことないですね、はい、でフルフラットで眠れるようになってるだけでなく、このね上の部分があるので荷物も乗せることができますね。はい、はい、ベルリンゴキャンパーソレイユのポックホットで、5人乗車の4人収寝でお値段が515万円です。これベルランゴベルランゴですね。ベルランゴキャンパーソレイユ、ちょっと今日はですね、楽しいお話も上にこんな感じでね、うんうん、2段ベッドみたいな感じになってます、ね、なってますし、でちゃんとここの上から上のポップアップの部分に移動することができるようになってますね。で2列目シートパターンって畳んで、うんうん、その上にマットが敷かれてます。で今ちょうど前の方に冷蔵庫を置けるようなスペースがあるんですね、はい、守る、働く、楽しむという、これフェンスもすごいかっこいいんですよね。本当に無限大に転がっているのが、手段とかしててもかっこよくてとてもいいです。はい、じゃあ次の車行ってみましょう。はい、こちらはホンダの都合だから、まあ年間通して20日間ぐらいかな、ステップワゴンですね。ステップワゴンのデックワンです。ポップジョイで、5人乗車の3プラス1人就寝で563万円です。運転席と助手席がくるんってひっくり返ってて、で今ベッドスペースになってるんですけど、うんうん、あれなんか初めて見たね、あそこの後ろのあれ、ね、あのギアはなかなかなかったですね。新しく搭載する、はい、これだから3人プラス1人なんでしょうね。大人2人はちょっと下では寝れない状態です。でもあそこすっごい気になりますね、ボックスね、ボックス、はい、ちょっと後ろからも拝見してみましょう。はい、こちら後ろに回ってきました。で出てるギミックがまた楽しいんですけれども、ボックスの中から引き出すとこんな感じで小物入れが出てきましたね。で顔が見えるようにちゃんと鏡もついています。でここに電子レンジがありまして、はい、でこちら側が飛び出すシステムですね、またね、またギミックになっていて、普通のコンロ、一口コンロ、そしてシンクで、
これがちゃんと入るとこの中にスポッと収まる状態ですね、はい、でかなりここの収納スペースも大きく、ね、はい、取ってあります。でお水はこちらにありますね。あ、ここタンクある、はい、タンクがしまってあります。ということは冷蔵庫かな、そこにあるのは。あ、中にもシンクがね、ほら、あ、本当だ、中にもシンクありますよ。ちょっと待っててくださいね、向こうから開けてみます。プライバシーを保った状態で、うん、あ、そうですね、シンクの手前にこちら冷蔵庫があります。ちょっと何リットルかわからないですけど、いいですね、ちゃんとここに収まってます。はい、じゃあこちらのお車も拝見していきましょう。こちらもポップアップされていて、後ろ側フルフラットの状態にセッティングされてます。でこちらがフリードですね、フリード、ポップホットパッケージですね。で乗車定員が5名、就寝定員が4名で、全長 4.2m、幅が 1.6m、高さが 1.8m です。ベース車両がフリードクロスターフリードクロスターでガソリンで走ります。お値段439万円です。はい、今ねこんな感じでベッド展開されてます、うん、で中の、助手席をくるっとひっくり返してあげて2列目シートを起こしてあげている状態なので、あそこがねリビングスペースとして機能しています。下にもこんだけスペースがあるんで荷物も結構搭載できます ね、搭載できますね。でここにね多分 FF ヒーターの吹き出し口があるみたいなので、夜でも暖かく、過ごすことができますね。そんな時はじゃあとりあえず1回結構広い空間が広がってます。何でもあるから、で走れば充電もできるというシステム、あとソーラーパネルとかがあれば皆さん知るとはい、コンパスビッツです。はい、こちらハイエースベースのお車です。ビッツもすごく人気があって前から売れてるお車なんですが、突き当たりのところに、冷蔵庫そしてシンクなどがございます。で今2列目シートをくるっと展開してあげてリビングルームになっています。ポップアップしているので乗車定員だけでなく就寝定員も増やしていますね。乗車定員は7名、就寝定員が5名、全長 4.6m、 幅が 1.7m、 高さが 2.0m です。別車両がハイエースバンデラックスでお値段742万円です。一晩は、はい、後ろから拝見するとねクールスターも乗っていて非常に涼しく過ごせるんじゃないでしょうか。はい、そしてこちらがコンパスドルクです。これも、ね、ドルクも右側がねこう出てるっていうのがいいですね。スーパーロングで、ね、拡張してるからすごいね大きいです、うん、2倍もしますよね。これかっこいいな、デザインもすごくいいです。ドルク中がまたかっこいい、はい、コンパスのドルクです。乗車定員が7名、就寝定員は4名、全長 5.3m、 幅が 1.9m、 高さが 2.3m です。ベース車両がハイエースキャンパー特装車でお値段650万円です。はい、ベッド展開すると上段のベッドが 1800×1500 になります。そしてダイネットベッドは 1840×900 のものになります。広いですね。広いですね。でまたシックでかっこいいですね。この家具の色がちょっとシックなトーンでかっこいいです。大人な感じです。間接照明が映えますね。後ろから見ると、はい、この後ろのベッドスペースの広さが分かりますね。分かりますね。収納がね結構右側と左側にしっかりついているのでいいんですけど、やっぱり広いので圧迫感が少ないなって思いますね、うん、下もかなり大きなスペースがあって荷物もたくさん積めそうな雰囲気です、ね、はい、というわけでホワイトハウスさんでした。はい、以上です。